返していきます。入れ替わった相馬、流れてくるチャンスだ。あっと足元、野田つかない、こぼれてきた。先制見捨てる大久保。アウェーの神戸が先手を取りました。まず相馬の仕掛けからです。このボールがよくここまで通りましたよね。でガンバサイドは大久保のオフサイドをアピールしていましたが、この後です。